うちだよ。狼みおだよ。こんばんみお。うちだよ。狼みおだよ。こんばんみお。うちだよ。狼みおだよ。こんばんみお。時計のやつと、なんだ、バッテン。失礼しました。焼きそばの利益なんてさ、多分めちゃくちゃ安いと思うの。実際ね。いや、めっちゃ安いと思うよ、焼きそばの利益。単価、コスト。すっごい安いから、それでさ、結構500円とか取ってるじゃん。って考えた時に、だったら、じゃあ、競合の焼きそば屋とかが他にある中で、この焼きそば屋の失礼しました。この焼きそば屋の焼きそば超美味しそうじゃないって思わせたら結構いいと思うんだよな。昼にしたいよ。昼の背景にしたい。もはや家じゃなくてもいい。何でもいいからお昼にする。ちょっと待って。なあ、くしゃみ出そう。失礼しました。このライブのアプリもなんかいろいろ書いてるな。ほー。あ、くしゃみ。失礼しました。よいしょ。3、4、5。ここら辺じゃないですか。ここら辺まで。ここら辺まで。ここまでですな。はい。With you. YouTuber？ 4マスぐらいか。1、2、3、4、5。横が必要なのかな。失礼しました。ブレスユー。ブレスユー。すみません。夏休みビンゴのことすっかり忘れてたな。めちゃくちゃ最近もう生誕のことで忙しすぎて。失礼しました。変なくしゃみ出ちゃった。夏の甲子園大会に向けての戦いです。まずは初戦突破ですよね。甲子園出場を目指して頑張りましょう。あ、以前も監督を起用されてたんですけど、してことあります。私のおすすめアイスはサクレです。甘酸っぱいアイスの部分とレモンの輪切りの、苦味のある強めな酸っぱさで飽きずに食べられます。冷蔵庫から出してすぐだとかなり硬い、レモンの輪切りが特になので、少し溶かして食べるのがおすすめです。はあ。サクレのレモン味はなんか失礼しました。食べたことあるような気はするな。でもね、このサクレの会社が作ってるなんかシャーベット系